こんばんは。SK48 吸気研究生の会員こと池田楓です。ね、みんなをびっくりさせちゃうぞ。電気も消してみんなをびっくりさせちゃうぞ。じゃあこのまま続けよう。今日ね、面白い遊びをしたんですよ。学校じゃないや、レッスン場で。こんばんは。今日ね、ミスさんがね、ラムネっていう、ラムネのね、お菓子のね、ゴミを持ってて、それで、フさんと私と中坂で、椅子に座った状態で、それを飛ばして、ゴミ箱に入れるっていう遊びをしたんですけど、誰が成功できたでしょう、4人のうち。ん？なんで知ってるの？メールで見たのかな？正解は中坂でした。なんか中坂とふゆちゃんはハンドボール投げが10メートル超えらしくて、中坂は16って言ってたかな。で、私は6メートルしか飛ばしたことがないんですよ。だからすごいなと思いました。これはおしるこです。これをレッスン着で着ていきたいけど、みんなに笑われるかもしれないから、さあパジャマ。みんな怖いんだって。ちゃんとフォローしてね。みんな好きですよね、私のこと。好きですよね。じゃあ電気つけてあげます。ピョン。電気つけたら怖くなくなった？フォロワー減る？そんなことないよね、好きだよね、私のこと。照れ隠しだよね。わかるわかる。まあまあ彼女感、彼女感。もうこのまま寝れる。これはつけたまま寝ていいんですって。面白いと思った。面白い？本当？外してほしいですか？でももったいない、もうちょっと。顔見えないですか？見えてるよね。かわいいでしょ。はいはい、イエイイエイ。これはなんかね、パックはね、サボリーノのお休み夜マスクみたいなやつです。かわいいよね。うんうん、ありがとう。こっちの方が元気だわ。うん。ショールーム見て吹き出してしまった。コーヒー吹き出してしまった。だって素晴らしい。
誰かを笑顔にできているならそれでいいよ。自宅で同棲してる彼女として配信見ればいい。そうだよ、彼女っぽいですか。暗くするとめっちゃお化け屋敷見たくなる。ほら、バンされちゃうかな。彼女っぽい、わかる。ふう、正之助くまさんありがとう。ん、パッカーつけすぎると逆に水分奪われて、そうなの。ピエン、子供泣くかな。じゃあ外してあげよう、そろそろ。でも外したら外したですっぴんだから嫌なんだよね。ピヨン、前髪張り付いてる。やだ、これはこれで私嫌です。もう配信やめます。やだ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 、すっぴん見せれる人じゃないわ。これでよし。もう寝るの、みんな。じゃあ今日は一緒に寝ましょう。おやすみなさい。パックの隙間から覗く目がキュートですか？イエーイ。初見です。オフありがとうございます。 SK48 九鬼研究生のカイニャンこと池田カエルです。誰ですか？あ、今言いました。こんばんは、こんばんは。うわーって書いてある。初見でこの配信はやばい。だってやばい、ファン増えたかな。ありがとうありがとう。もうダメ、これ水分がない。水分がなくなっちゃった。でも全部染み込んだってことですよね、自分に。それは素晴らしい。おしるこかわいいでしょ。このこれが器に入ってるのと、箸で持たれてるやつがあるじゃんね。最近肌荒れがひどくて、何これ、ひろくん、くまさんありがとう。30分もしてないです。もう手もなんか残ったやつで保湿して、首とかもこうやって保湿して、でもう一回つける。今日は早起きして練習に行ったので、いつもよりなんか時間が
早いですね。だからショールームいっぱいできそう。こんばんは、こんばんは。みんなカステラニャンに着替えてくれてありがとう。汗拭きシートみたいなんだと。え、首も保湿した方がいいんじゃないの。いいんじゃないの。うん、すべすべすべ太郎。うん、すべすべ。あ、やっぱいいですね、パックって。パック愛好家になろう。こう見えて11、あ、間違えた、19歳です。どう見えて、わーわー、間違えた。もう残りのパックください。いいですよ、もうほとんどでも保湿成分ないです。で、この前地元に帰った時に家族でファミレスに行った時に小学生と間違われて、ドリンクバーを小学生料金で、最初小学生、あのキッズですねって打たれました。え？って感じ。憤慨である。でもその時ピンクの服着てたんですよね。ピンクの服着てたからかな、わかんないけど、ちょっと見る目がないなと思いました。大学生なのに、大学生っていう年なのにね、大学生じゃないけど、何の代だ、大学1年生の代かな、なんですけどね、憤慨である。もったいない、これまだなんか残っとる気がする。大学芋、大学芋食べたい。久しぶりにショールーム出て嬉しい、ありがとう。ちょっといつもより時間早いけど、もう使い切った。もうお化け屋敷ごっこはやめだわ。お酒飲んでたら確実に職質？職務質問？え、職務質問されたらなんて言えばいいんだろう。自営業？自営業ではないか、アイドルですね。洗濯機は大丈夫？あ、洗濯機はもうダメです、水で出ます。もう水出てますね。なんか壊れちゃった、電球も壊れちゃったから、早く親が来てくれてそれで直してくれる日を待ってるんですけど、なかなかね遠いので来れないですね。
キャッチフレーズを言えば信じてもらえない。え、公式プロフィール見る。おお、確かに。したら信じてもらえるかな。私本当に1年やってますけども、本当にあれ、なんかオーラなんか生まれなかったから、多分信じてもらえないと思う。普通の人みたいな。そう、洗濯機壊れるの早いよね。本当洗えるには洗えるんだけど、ただめちゃんこ水漏れするっていうね、悲しみ。最近言いたいことが多すぎてメールを送りすぎている。みんなのメールボックスをパンクさせちゃうぞ最近なんとかしちゃうぞっていうのが楽しい。10通ぐらい送っちゃったかもしれないけどまあ少なくても5通は送るようにしてるので、まあみんな撮ってよメール。今日ねあれしました、芋、お芋しました。クロワッサンならぬお芋しました。そう、なんか練習してると、踊り終わって休憩してて携帯触ってたらなんか送りたくなっちゃって、送っちゃった。そう、休憩するたびに送っちゃう。ふうと一息ついたらとりあえずメール送ろうぜみたいな。だからみんな撮って損はないと思う。そう、ぜひあの SK48 の公式サイトからあのメールのところお試しからでも撮ってくれたら嬉しいな。今日隠さないといけないものがあってね、隠さないといけないものがあって隠した、スタンプで。アプリはダメですか。ダメじゃない。かいにゃんこんばんは。こんばんは。ずっと撮ってます。嬉しい。嬉しみが深い。明日は鉄なだよ。明日は鉄なだ44444。そうそう、昨日撮影した写真。そうあれだよね、解禁されたらできるんだよね。そうだから見せれないから隠した。今まですっぴんを見た女性の中で一番可愛いです。え？女性のすっぴんを見たことあるんですか？私が初めてじゃないの？そんなの許さない。私はみんなに初めて見せたのにスタンプするとえ、別にそういうんじゃない、そういうんじゃないんですけどね。スタンプしたら確かにちょっとね、ごきげんよう。ごきげんよう。間違えました、初めてです。おお、高校はすっぴん。そうです、すっぴんで言ってました。というか、あれだよ、メイク禁止だった。してる子もいたけど、そこまでして別に学校におめかししていく必要もないかなと。授業しか受けないのだから
あ、なるほどね。あ、お母さんの、あ、そういうことか。ごめんごめん。私は皆さんの、そういうことか。ちょっと彼女を気取っちゃってましたね。メイク禁止は厳しい。え、当たり前だと思ってた。好きな男の子とかいなかったの？うん、いなかった。 AKB が好きだった。配信するようなメール今来た。嘘、時差やな。めっちゃ時差あるよ。時差があるんじゃ。え、結構前に送ったよ。うちも禁止だった。本当？禁止だよね普通に。え、だって学校なんてそんなおめかししていく場所じゃない。わかんないけど、まあまあひどい、私はまあまあひどい学校で言ってましたよ。髪も、もうね、そう、もう髪も口でチャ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 みたいな。メール今来た、ごめん。実は、そう、ゆずきさんに、そう、ゆずきさん好き。うん、SK 入ってメイクするようになったかな。水泳のあと眉毛なくなる女子いた。バレバレじゃんメイクしてるって。え、勇気あるね、メイクして水泳の授業受けるなんて。水泳の授業高校の時なかったな。中学までだったな。しかも泳げんけんつかんかった。これ何かって？これは帰省した時におばあちゃんがガチャガチャを買ってくれたんだ。これスクイーズ、リラックマのスクイーズ。でもこれ本当はクリームパンのが欲しかった。クリームパンっていうか違う形のが欲しかったんですけど、これだった。暇な時はこれを押すと楽しい。これクリームが出る仕組みになってます。でもわがまま言わないの。いや違う違う、おばあちゃんにクリーム違います、そういうわけじゃないんですけど、ちょっと違う形のやつが欲しかったなって。でもガチャガチャは運なんでしょうがないです。でもこれもさ、いいけどさ、昔無限プチプチとか流行りましたよね。無限枝豆とかそういうのも欲しい。楽しそう。これはなんかただ押すだけだから、しかもなんかベタベタしてる。でもももたんにあげたら喜びそう。でもこれはちょっとおばあちゃんがくれたものなので、ちょっとかいにゃんの宝物にしときます。何のクリーム、多分いちごだと思うよ。絶対ね、ももたんにあげたら喜ぶ。でもこれはちょっと、これを見ておばあちゃんを思い出して頑張る。長崎でのねお仕事がしたくてね、本当に家族とかに喜んでほしいから。
日。長崎の仕事来るといいね。やりたい。あれやりたい。ランタンフェスティバルのやつやりたいな。FM 長崎にリクエストしとく。ありがとうございます。してください。みんな皆さん勝手にしていいのかな。ねえ、出たい。家族に見せたいな、活躍している姿。まだあんまりこうね、雑誌とかもあんま選ばれたことないので、頑張るぜ。明日の鉄のはみっちゃその、みっちゃその、私はミッさんって呼んでるんですけど、ミッさんの生誕なので絶対見てくれよな。悩んだ悩んだ悩ん、会いたかったぜ。見てください、おしるこ来てます。今日はどうですか、服かわいい。だってほらね、ありがとうよ。ナヤンはこれを着てても笑わないで、かわいいカイニャンの服かわいいって言ってくれそうだけどちょっとね、まだ恥じらいがある。パジャマまだ部屋着から出せてないんだ。お餅がいっぱい、お餅とあずき、プニュージョのやつだよこれ。ナーヤンに明日は会えるぜ。ナーヤンと手つなぎたい、ナーヤンと手つなぎたい人生だった。つなぐやん、つなぐやん。ふう、あれもう帰ったの、なんや、なんや。ほら、なんや見て、ほら。スクイーズだよ、なんや。見てほら、スクイーズだよ、なんや。あ、折ったな。明日手つなぐ。イエーイ、ふう。髪切ってないよ。え、めっちゃ言われる。え、めっちゃ言われるんだ。髪切ってないよ。あ、前髪は切ってもらったよ、メイクさんに。でも髪切っとらんちゃけど、昨日もミスさんに髪切ったって言われたし、メイクさんにも髪切ったって言われたかもしれん。でも切っとらん、切っとらんのだがな。短く見えますか。なんでだろう、なんでだろう、なんでだろう。あれかな、なんか気圧の、いや違うね、なんだろうね、分からんちけど切ってないですよ。切ったように見えますか。分かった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 、前髪切ったからだ。髪切った、髪切った。似てる、似てないか。切ったか。これ食べ物じゃないです、おもちゃです。なんで髪が短く見えるんだろう、わかんねえや。髪切ったか。テレテレテテレテレテ。これはビーズのあれですよ、松本さんが作ったんですよ。ママが言ってました。食べてみて、やだよ。無理。
匂いでアウト、匂いでアウト。実家の猫が懐いてくれました。お、よかったね。私の実家の猫も懐きまくりなのに会えないから寂しいんじゃ。いい香りじゃない、臭いっていうか、なんかゴムの匂い、うん、輪ゴムの匂いかな。え、怖い。食べ物じゃないのに舐めるだけってやだよ。ではいただきます。いちご味。うまいうまいうまい。めっちゃうまい。今年の目標は猫にお手を覚えさせる。ハードル高。私もね、覚えさせようと思った時期あったんですけど、なかなかしないよ多分。あ、これ首詰まってくるし。恋はいつも何が根拠なんだろう、どこを好きになったとか、どういうきっかけで惹かれたんだとか、そういう理由一つあげてくれなきゃ信じられやしないよ。自分に自信ないもともと話を聞きたいの、私のこと。11月じゃないわ、1月の11日、1月の11日かなに巡るよ、サービスエリアを。多分15日、嘘、長崎のパーキングエリアには行けないんですか？長崎のサービスエリアには行っちゃいけないんですか？え、私も詳細何も知らないです。知らないのでこの辺でストップしときます。また分かったら言います。はい、にゃん、こんばんは、こんばんは。来てくれてありがとうございます。長崎は違うんだって。そうか、そうか。ハイウェイガールズ、イエーイ、高速道路、ブンブン。BKB。バイクだけに、イエイイエイ、ブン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 。ココアナさんの生誕祭楽しかった。いつかね、長崎でもお仕事できたらいい。みんな長崎のことバカにしないでくださいね。私大好きなんです、地元のこと。こんばんはフルーバン、こんばんはフルー。
BKB は何の略か、バイクバイク川崎バイクさん、バイク川崎バイクさん、シャボバーガー好き。おお、そう、美味しいです、大きいんですよ。バイク川崎バイバイ B バババ、バスから上がってきたカイニャンブスちょっとうまいこと言っちゃった。バスっていうのはお風呂のことなんですよめっちゃうまいこと言ったことない？お風呂、あ、うまくない、ごめんなさい。お風呂上がりでブサイクなカエニャンっていうのをちょっと BKB で表してみたんですけど、これ首が詰まるから好きじゃない、好きなんですけど、ちょっとたまにこうやって引っ張らないと面白かった、よかった。バリバリカタバリカタカイニャンバイバリカタカイニャンバイバリカタっていうのはさ、博多ラーメンとかでよくあるんやけど、私はね、いつもね、ラーメン食べる、そういう博多系のラーメンだったらね、バリカタって言います。でもその後にも、バリカタの後にもなんかあるんだよね、針金？針金じゃないわなんだっけ、粉落としとか、なんだっけ、そう、粉落とし、そう、粉落とし、え、粉落としか、針金あっちゃうわ、針金合ってる？そう、なんだっけ、そう、粉落としはわかるんやけど、なんか本当にやわとかで食べる人いるのかな。絶対硬い方が美味しいですよね、ラーメンの麺って。久しく食べてない、ラーメンなんぞ、ラーメンなんぞ久しく食べていないぞ。針金、針金ある、本当、針金あるか、よかった、間違えてなかった。なんか最近コメントが出なくなるんですよね。そうそう、豚骨は硬い方がいいんですよね。粉落とし、針金、バリカタ、うんうんうん。インドネシアから見ましたよ。お、ありがとうございます、センキュー。あー、インドネシアということはカレーですか？おお、センキュー、センキュー。センキューベリマッ、ベリマッチョ、インドカレー、あ、間違えた、インドネシア、インドネシアはインドじゃないのか、ごめんなさい、間違えました。私の推しと同じ名前、じゃあ推しメンですか。私もありがとうございますあ、知ってますよ、 HKT さんですよね、かわいい、可愛いですよね。ぜひ SKE の会でもちょっと好きになってください。制服が目を出すよ。資金、今何時だろう。うん、ありがとう、みんな11時までやろう。
長崎ロス、帰ってすぐはこっち戻ってきてすぐはロスになってたけど、もう大丈夫です。みんな心配しないで大丈夫だよ。私にはみんながいるし大丈夫だよ。大丈夫さ、大丈夫だということにしておこうぜ。最近は本当にね、楽しいですね、本当に。おう、飛んじゃった。みっちゃその生誕祭、みっさんの生誕祭、鏡餅、こんばんは、見せたくないと書いてあるので見に来ました。いやん。すっぴんはね、恥ずかしいよね。でもまあ信頼してるから見せられるってことで。おお。エイトの尾上さん、おがみさん。おお、落ちちゃった。待って、どっちもおがつく。チーム長崎の話してた。本当？イエーイ。長崎出身者みんなチームだ。おみずきちゃんさん、おみずきちゃんさん、おみずきちゃん、めっちゃ可愛いですよね。あとセリカちゃんさん、あとまどかさんもいる。尾上瑞希さん、尾上瑞希ちゃんさん、チームエイトさん。なんか長崎出身が増えて嬉しいな。嬉しい。なんか会ったこともないのに会ったこともないのに仲良しになった気分だ。おお、セリカちゃん、カエニャンさんって呼んでた。嬉しい嬉しい。稲穂焼きの話しようね。嬉しい嬉しい嬉しい。私オーディションのなんかあの一覧が公開された時からは長崎の方がいると思ってたんですよ。もしかしたらね、同じグループに入って、ね、私が SKE じゃなかったら分かんないけど、なんかいろんな巡り合わせでね、同じ48グループに長崎出身の人がたくさんいて、私はめちゃくちゃ嬉しい。でももう極度の人見知りだからでも会った、見つけたらね、声かけたいなとは思うけど、ね、できるか分かんないコミュ障なんですよね。長崎から応援する分ありがとう。嬉しい。カメラ揺られると好きになっちゃう。好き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 。すっぴん見れた、間に合った。お、よかったよかった。よかった。
人見知りですよ、めちゃくちゃ。好き、可愛すぎる、ありがとう。私も好き。どうにかしなきゃいけないよ、長崎弁。どげんか、どげんかせんば。どがんかせんば。どがんかせんばね。どがんかせんば。イエーイ。チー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 。握手会行きたい。カモン。カモンカモン、プチョヘンザンハン、リブキュール、リブクール、リブチョクランセン、なんちゃらかんたらピーヤ。チキン、お先に失礼します。どうぞ。ありがとう、来てくれて。今受付はしてないんですけど、5時半倍、5時受付がきっと来ると思うから、その時に来てほしいな。私ももっとこう認められるために、もっと握手会に来てくださる方を増やさないと、もう前には行けないと思うので、すごい悔しい。みんなが頑張ってくれてるけど、なかなかね、あれだから。全部完売できるように一緒に頑張ってください。お願いします。来てね、みんな。支店で来て、作業店ナイアン始まった。嘘、見に行かなきゃ。配信しながらはね、見に行けんけん、ね、ポチりましょう。そう、ポチポチ。来てくれないとやだよ。決済忘れないようにせんと。そうよ、忘れたらいかんよ。初めましてって言ったけど、本当は一回本店なくしたことある。うん、え、名前が見たことあるから、初めましてっていう部分は読みませんでした。カイニャンのためだ、おしまん、やった、それは好き、ありがとうございます。明日は101匹ワンちゃんです。明日は101回目の公演です。イエーイ。101匹ワンちゃんです。ミッさんの生誕祭、絶対見てくれよな。おっす、おらかにゃ、絶対見てくれよな。似てる、まあ似てる。101回目の公演おめでとう、ありがとう。じゃあ毎回祝ってください。102回目も103回目似てる、ほんと絶対見てくれよな。嬉しい。カイニャン、カイニャンはキューピッドです。え、次も絶対見てくれよな。あれです、ドラゴンボール。9日、明日は9と10が公演ですね。強いやつ見るとドキドキすんだって書いてあるから読んだけど、目玉親父かと思った。本当、目玉親父はなんだっけ。目玉親父はおい、鬼太郎
一緒だ。ほらワクワクするぞ。あれが好きだった。おい来たろう、おい来たろう。あれが好き。アイデンティティさん、あのお笑い芸人さん、わかります？あの髪が赤い、一人が髪が赤いや、あの方、あれめっちゃ好きだって、好きだったんですよ。めっちゃ好きで、家族の中で流行ってて昔よく真似っこしてましたね。そうめっちゃ口悪いんですよ、あれ言えないんだけど。髪型リンゴ、今日ゴム持ってないんだ。アイデンティティ、そうアイデンティティといえば世界だよね。それが僕のアイデンティティ。オスオス、ほら野沢雅子ってんだ、てめえなんとかかんとかかんとかってあんまね言っちゃいけないんですよ、あれ。奇跡大百科のコロスケ知ってる、知ってる。漫画は読んだことがある。握手会で目玉親父、うん、いいよ、してあげる。何でもしてあげるからみんな来てください。無茶ぶり大歓迎、モノマネ大歓迎。私はん、コロスケ、コロスケなりよ、コロスケなりよ。むずい。アイドルの変顔好きです。本当？私も怖いものなんかないから。アバターに名前、カステラニャンって言います。カステラに猫耳が生えてます、だからです。カステラニャン、私握手会では本当に何でもしようって思ってて、それは私がファンだった頃、小学生の頃に行った大島優子さんの全国握手会に行った時に、優子さんは変顔もしてくれたし、なんかすごい短い間でもこっちに話しかけてくれて、それで本当に何ヶ月も行きたくないと思ってた学校も頑張れるぐらいのパワーをもらえたから、私も絶対無言にならないように自分から話しかけようって思うし、変顔でも無茶ぶりでも何だってやって、それでファンの方が楽しんでくれたり、お仕事とか日常生活頑張ろうって思ってくれるんだったら何でもするので、だからみんな会いに来てくれたら嬉しいなって思います。あとね、そうめっちゃ善悪でいろんなメンバーさんと握手したことあって、横山由依さんとかゆいはんさんとかも行ったことあるし、今いらっしゃるメンバーさんでも加入前に会ったことある人もいるから、いつか話しかけられたらいいけど話しかけれないよね。仕事で嫌なことあっても帰りなくし行くと元気出る、よかった。カステラニアに返信をぜひ着替えてください。嬉しい。このカステラニャン、皆さん星をね一つでも投げていただけたらもらえるので、ぜひ着替えて長崎をアピールしちゃいましょう。そうカイニャンの握手はテンション高くていいってみんな言ってくれ、そうそうなんですよ。だから一回騙されたと思って来てみ食わず嫌いはやめよう。みんな来てください。ツーショットの距離近くて嬉しい。おお、それはあれだ、 AKB さんの本だ。そうだ、
AKB さんの方なんですけど、もうゼロ距離なんで来てくださいぜひ。近づけるだけ近づいてみんながね引くぐらい近づいちゃう。だって近くで写りたいんだもん。2月の関東で初開演、お初めての握手楽しみだね。返信完了ありがとう。ずっとそれ着ててね、行ったら池田池から抜け出せなくなっちゃう。そうそうらしいよ。まあ、冬の幕張で温めてもらって感動した。そうなのそうなの、温めてあげる。でもこれからの季節はあったかいけど、あったかいけど熱々の握手で。お見送りも近いね。そう近づきたくなっちゃう。見送りはね1対1で話せるから、めっちゃ勝手に話しかけちゃう一人で。だってお見送り公園だと私結構端っこの方が多いから、多分みんな目の前に行かない時もあるかもしれないから、お見送りだとねみんなの目の前だから目合わせて話しかけちゃって、ほんとうるせえって思われそうやけど。モバメ継続、おモバメみんな撮ってな、撮ってくれんと。潤いが欲しい、あげる。うるうるにしてあげるよ。かいにゃんこんばんは、こんばんは、来てくれてありがとう。でももう11時を回ったということで、そろそろおしまいにしたいと思いやーす。明日は早く行って練習したいから早く寝なきゃ。みんな寝んの時間だよ。他の人のとこ行かないでちゃんと寝るんだよ。他の人のショールーム行って他の人のこと好きになるんだ、みんな。そんなの許さない。いい、嘘、いいよ、行きな行きな。行けないように24時まで拘束してやろうか。じゃあランキング読んで終わりにします。嘘だよ、行っていいよ、ちゃんと戻ってきてね。握手会待ってます。13位から読むぜ。13位あさみみん、12位ガタピシ、11位ごまちゃん、10位ゴエ、9位カズサ、8位なかし、7位きなこ、6位くぼっち、5位あきら、4位新作、3位ミニチョッパー、2位ひろくん、1位しょうのすけ、22位クッキー、75位ユース、ありがとうございます。ママもいました、ありがとうございました。皆さん浮気しないように、私が夢に出てくるようにお祈りしながら寝てください。明日の鉄な絶対見てね。バイバーイ、おやすみー。